まあ、題はちょっと、大げさかもしれませんけれども、ちょっと、細かいところからやっていきたいと思いまして、えーまあ、いわゆるその謎々クイズからちょっとやっていきたいと思います。皆様の、まあ、どういうふうに答えていくか非常に興味深いですが、まあ、とりあえず、このちょっと長い文章にはなりますが、えっと、えっと、少しだけ、読み上げておきます。一応この文章は、2つの国について、書かれています。で、一体、どの国なのかということを、という質問です。で、まあ、早速なんですが、ちょっと、ちょっと、読んでいきます。そう、A と B、原文を変えて、A と B に、直しました。そう、B 人はすべてにおいて、節度を保ち、つまり、賢明によって行動が律される。A 人なら、言動を問わず、名誉は基準となっている。利得によって導かれている権名を実践するための掟を正確に順法することこそが、米人にとっての誇りであるかのように見える一方、名誉の掟から一切外さないように行動することこそ、英人にとっての誇りであるかのように見える。これらの名誉の掟は、時には誤った掟もあって、あるいは過剰な掟がある。米人と英人の美徳と欠点は、以上のような言動の規範から生じる。このように、米人は良心深くて、おとなしくて、質素であり、穏やかであり、先生、親、主権者に対して念の入った困らせるほどの几帳面な敬意を払う人である。しかしながら、偉い人々なら、いわゆる一番頭の良い、気取ることに上手な礼儀作法を厳格に順法することに上手である以上のような外面的な礼儀作法などは、本音から生じる行動であるとは限らないし、学院にそれぞれの人々に課されている義務を誠実に本当に信じて果たそうとするとは限らない。ちなみに、この国は世界中に一番利得で計算するだけではなく、利得で計算することこそは美徳だとしているらしい。つまり、米国では、人をごまかすこと、小売で金を貸すこと、騙し取ること、嘘をつくことなどの行為は侮辱の対象ではない。また、B の証人がしたものを偽ったところがバレたら、見つかった人に私よりも頭がいいねと言って、それでなんとか免れると証人が思う。A 人は逆に正直で誠実で良い友人となってくれて、驚くほどに忠実して、また働き者で心が広くて、思いやりもあってあまり善を気にしない。このため、商売は癒し仕事であるとしている。だから A ほど乏しくて文明国がある国は他にない。しかしながら、このように乏しいおかげで、独立することもできて、また、善徳を行うために、貧しい者は尊敬することに値する。このような特徴は、徳を重んじて、乏しさを重んじた結果、古代ローマをどの国よりも優れた国にさせた特徴を一緒にしている。A での一般人の家には最小限の必須品だけが揃っているため、整頓して、きれいで魅力的である。また、乏しくても一般の A の人は満足している顔がして、妖怪なことに対して偉く軽蔑している。
A という行国のすべての財産と富は大貴族や領主たちなどの手に集中していて、彼らはそのため豪華することに上手である。世界中に A ほど豪華する国はないし、歴史上にも一番豪華する王国を見ても、いわゆるその、豪奢ですか、豪奢することにおいて A を超えた国はないかもしれない。でちょっと、飛ばします。太い文字の太い文字のところを読んでおきます。また、A では友情の絆から生じる義務は、夫婦の間の愛から生じる義務に、怠らないことで、怠らなくて同じように聖なることとしてみなされている。友人に使い、友人を守るためなら、A の人々は何の危険をさらしても惜しまない。捕まった犯罪者はどれほどひどい拷問を受けても、共犯者の名前をばれることはない。さらに言うと、知らない人はいきなり自分のところに来て、命と名誉を保護してくれと、願ったら、お願いした人は、頼まれた人は、自分の地の最後の一滴を尽くしてまで、自分の財産の最後の一銭を尽くしてまで何も惜しまないで、自分の妻と子供への復讐などのリスクなどを考慮しないで、知らない人のために全力を尽くす。ちょっと飛ばします。ちょっと続きますね。A では喧嘩を売る人々を、小言をつぶやく人々、偉くしゃべっている人々はこの上なく軽蔑されている。勇気のない人々として見なされるか、あるいはあまり何も考えない人々として見なされている。各身分と各地に課せられている神への崇拝と敬意の仕方を見ても、どの部分は宗教の掟から来るか、どの部分は人の性格から来るか、どの部分はしつけから来るかを見極めることが難しい。しかしながら支配者たちに対して礼儀作法をこの分析から排除する必要がある。というのも、人は暴力と恐怖によってだけ上に屈しているからである。しかしながら、このような状況は国民のせいであるのではなくて、当事者たちのせいであるし、本来ならば逆に国民は独立を好みながらも、冷静に考えて従ってやむを得ないで従わなければならないようになった。ちょっと飛ばします。米人は宗教の代わりに政治を中心に据えたかのようである。というのも、米では宗教が秩序のためにあるのみであるかのように扱われてきたようであるからである。このように宗教は軽視されているため、弟子からの師匠へ、あるいは庶民からの司法官へ、帝国での位階のある人からの、君主への過剰な敬意はそこから来ている。これで、一旦、切ります。で、選択肢として、5つあります。第1、A の国はフランス、B の国はイギリス、2、A の国はスペイン、B の国はポルトガル、3、A の国は日本、B の国は中国、4、A の国はスコットランド、B の国はイギリス、5、A の国はモンゴル、B の国は日本。どう思いますか？これはあれですか、昔誰かが書いた文章を。どうでしょうね。はい、ちょっと昔書かれたものです。
書いた文章でその文章は、日本で初めて紹介されているかと思いますので、全然、気軽に、答えていただいてもいいと思いますよ。当たってみますか。ミカさん。はい、答えを出しましょう。3です。この文章は何であるかというと、18世紀、の、フランス人が書いたものであって、イエズス会員の宣教師が書いたもので、日本に行ったことがない人なんですが、日本史を書いていて、で、戦国時代の間に書かれたいろんな資料、報告書、手紙などを、に基づいて、フランス人向けに、日本史を書いたのですが、その中に、こういった一節があって、で、つまり戦国時代の日本と中国を並べて比較するようなところです。当時の、つまり、初めて出版されたのは1710代なので、そのあたりのものなんですが、で、これを、で、かなり面白いなと思って、これに入れました。特に、面白いところは、いわゆるその、戦国時代、結局、で、ちょっと今、それは私の研究の一環となりますけれども、動機などと、勉強してて、意外と、その文章の中に書かれている描写は、日本での研究に照らして、かなり当たっているということのようです。で、でかなり面白いなと思ったのは、その、現代日本と当時の日本と比べたらどう思いますか。ここに書かれている日本は現代日本ですか。いろいろ、部分的にあるかと思います。部分的にちょっと変わってきたところもあるかもしれません。特に宗教についての言及はとても面白いなと思いましたね。いわゆるその、結局シャルル・ヴォアというジーズス会の人なんですけど、シャルル・ヴォア。宗教についての記述を見ると、当時の中国では結局宗教というものは二次元的な位置を持って、結局その政治は中心になってますね。ある意味でやっぱり政治は中心になってて、宗教は政治のためにだけあるといったような位置づけですけれども、当時はご存知のように中国にも宣教師たちは多かったので、おそらくその当時の、つまり17世紀の中国はそういうようなことになってたでしょう。それと、一方、日本はその逆であって、当時、一応、宗教がかなり、大きな、重視されてたというか、素直にいろんな人、みんな、信じてたというか、そして当事者に立って一応、偽善だけで、宗教の、礼儀、儀式などをやってたのではなくて、ある意味で、
共通然公を考えてやってたところがあるよとシャルルワは書いています。書いてるのはいわゆるその当時の宣教師たちの資料に基づいてということですね。シャルルワ自身が日本に来たこともないし、日本人と会ったこともない、が、ある意味で、だから面白いです。で、この宗教についてのところを見て、もう現代日本はもうこの意味で宗教だけの話をやると、もう完全に変わったなという気がしますね。もう現代日本は一般的に宗教に対して無関心となって、あと、江戸時代からなのか、ちょっとよくわからないですけれども、もう宗教は政治のために、あった。あと明治維新の時にちょっとまだちょっと、元に戻ったような気がしますけれども、戦後になってもう宗教などはかなり薄くなってて、でいわゆるそのちょっと、形式主義じゃないんですけれども、礼儀作法厳格に順法するというところは、戦国時代の時にそれほどなかったようなんですけれども、逆に中国ではかなり、あったようなんですけれども、で、現代になって、正直に言って最初にこの文章を読んだ時、当時の中国はちょっと現代の日本と似てるなと思ったんですね。で、逆に言うと私はその日本に来た時に、この日本、ここに書かれている日本は、今も日本であると思い込んできたんですけれども、で、もしかしたらちょっと、歴史の変遷があったかもしれないなということです。先ほどいらっしゃったので、今の話しているのは、その最後に文章を載せていますけれども、A と B の国についてなんですが、結局 A は日本で、B は中国で、これは17世紀の初めに書かれた文章であって、つまり戦国時代の日本と中国を、描写しておりますが、歴史的に言うとその、戦国研究に照らしてこの描写は当たっているようなんですが、まずそれだけをちょっと示したかったです。あと本音と建前のところも、当時にはあるいは名誉、武士道的な名誉、あるいはその商売を軽んじるようなところは戦国時代などにかなり強かったみたいなんですけれども、現代の日本において、商売主義になったっていうか、まだもちろん残っておりますけれども、当時はもういわゆるその一般的なことだったと言いますけど、今は一般的なことだというと、商売、あるいは出世、あるいはその金儲け、乏しくても良いというような美徳は残ってはいるでしょうけれども、でももう空気はもう完全に、逆転したような気がします。それは一点ですね。あと、続きに、もう一つの文章、ちょっと文章、すみません、ちょっと本を見せます。法制史をやってますので、仕方がなく、法に関するものも見たりします。で、最近、非常に興味深い、国学院の、滝川先生の、いっぱい本を書いたんですけども、その一つはこの裁判史は、日本史の中に出てくる裁判を、について紹介します。で、ここに、すべて読みませんけれども、その、
7ページからのちょっと一つの案件について読みたいと思います。ちょっと古い、その日本語的にもちょっと難しい言葉も出てくるかもしれませんけれども、読みは間違ったら教えてください。いわゆるその東京、つまりその案件は、鴨川淵という事件なんですが、読みます。ちょっと読みますね。東京球場の南面にある桜田門と半蔵門との間の、大堀には、冬になると今も数十羽のカモが、遊んでいます。安田門外の、堀を牛が淵というに対して、この、堀を鴨ヶ淵とも言います。鴨ヶ淵の内側は、旧江戸城紅葉山の庭園で将軍家がよく行ってた場所です。ちょっと改めますね。ゆえに、堀の外から鉄砲を掘って鴨を捕らえるごときは、将軍家の間近に危険をもたらす行為です。このゆえに、江戸城の西の丸、修築以来、堀の鴨を捕らえることは厳に禁ぜられ、この禁を犯す者は厳化処せられるべき旨が告示されていました。戦国時代の世の中で厳化に処するという、表現は、それは首をはねるという意味です。つまり死刑を意味します。大法要領の、永金律においても、それはもうつまり古代の律令の法律ですね。宮殿に向かった、矢を射る者および宮垣に臨んで、石などを、投げる者を処罰する条文があります。故に徳川時代の初期において、江戸城の堀なる鴨ヶ淵の鴨に対して鉄砲を、放ち、石を投げる者を処罰しているのは当然であり、またその刑の重いことも当時の実勢として当然です。しかし、軽いの、はい、この重いじゃないですね。はい、重い刑。しかし、徳川の、天下は網の下ですね。天下すでに定まって将軍家に対して弓を引こうとする者がなくなった中期以降の江戸の社会においては、もはやそういう法禁をさほど、厳しくする必要もなくなってたわけです。堀の鴨に石を投げてこれを殺したからといって、そのためにその者の命を、絶つのようなことは、住居思想の普及した徳川中期以降の社会において、婦人なることを考えることに至っています。ゆえに、享保、つまりその年代の名前ですね、の、有名な町奉行大岡越前守は、誤って堀の鴨を殺した、若い人を巧みなる嘘を用いてその命を救助しています。次に示すのは、大岡聖壇に見える鴨ヶ淵事件の裁判物語です。江戸本所あたりに相当する商いをする店があって、多くの奉公人の飯使っていました。その奉公人、奉仕している、店員さんですね。その奉公人の中に、15、16歳の
一人の弟子が、息子、その男がありましたが、ある日、その男は商用で少々の品物を背負って丸の地に出かけました。折しも冬のことであったので、鴨が縁の折には数十羽の鴨が浮かんでいました。男はそれを見て子供心に小石を拾い、何でしたっけ、戯れに鴨、ありがとうございます。戯れに鴨をめがけて投げつけたところ、子供、その男、それが命中して当たって、一羽の鴨が倒れ死にました。男は驚いて逃げようとしましたが、近所の数字番所の番人が追いかけてきて男を捕らえ、縄をかけて町奉行所に引き渡しました。よって大岡越前森はその男の数字の番所に呼び出し、彼に命じてその、亡くなった鴨を取り寄せて、自身鴨の羽の元へ手を入れながら、彼の主人に向かって、その方、召し使うところ、これなるでっち男、大堀橋を歩いた際、誤って石を、この石じゃないんですね、その投げる石ですね。つまずき、この石飛んで鴨に当たり、その鴨を気絶せしごとく回れる。ただ今、その鴨をここに取り寄せ、探り見るに、羽のもとまだ暖かきは、全く死んだのではないようである。この鴨をその方に、預けることによって、安張町へ、なんと発音するかわからないですけど、持ち行き、鳥屋さんに頼んで、よくよく要請差し加えよう。さすればおそらく全回いたすであろう。前回は回復しますね、直しますね。たて、早々に申せよ。これは叱ってください。子供を叱ってください。大堀の鴨を殺したといえば重大事件である。右の鴨が全壊するまでは、その男に入炉、牢屋に入れることにする。良薬、良い薬を用いて、なるだけ早く鴨を全壊いたせ、治療を与えて回復させてください。その上に奉行所へ持ち参たせよ。その鴨を私やった。先ほどの、安張町というのは、中央区の日本橋にある、町の名前なんですけれども、徳川家康の顧問であったイギリス人ウィリアム・アダムス、日本間は三浦、安張ですか、ちょっと確認してないか、安心、すみません、ありがとうございます。の屋敷があったので、その名があります。安心町は、鳥問屋のところで、中にも、東屋という、鳥の店もあって、当時道中に成り渡った大問屋である、ところでした。故に、安心町に持ち行き、要請差し加えようということは、安心町の、鳥屋さんへ行って、同じような毛色の生きた鴨を買って持参いたせという意味です。つまり、新しい鴨を買って持ってくださいということですね。男の主人はこの奉行の言外の意味を飲み込んで、早速安心町に行き、同じような毛並みの紙を買い入れて、翌朝直ちに、奉行所に来て、仰せに従い安心町に使わし要請差し加えましたるところ、格のごとく本復知りましたと言って、越前森の前に、
当該の鴨を差し出しました。大岡はこれを見て、漢字と笑い、これめでたい、早速の前回、あまり満足に損ずる、鴨前回の上に、それを元のごとく、堀へ放ち、男のこと、牢屋から、出してくださいと言って、男は裁判所に引き渡し、で、その方を叱って、堀の鴨に毛がせしめたのは複数千歩である。しかしながら、その鴨前回いたせしは、その方の幸せと申すものだ。もし、鴨要請、相かなわずしたるときは、大向き仕置きにも、仕置きは罰なんですね、にもなるべきところである。その方、まだ、幼年ゆえ何の勘弁もなく、歩きしならんも、今後を大堀足を通過する際には、よくよく心して恋しよう。など、越の坂のように心つけようと申し付けと、すみません。奉行が申し付け、一見無事に落着しました。つまり、でちょっと前に戻りますけれども、6ページのちょっと太文字、滝川先生の、コメントなんですけれども、これを嘘の公用と是認しておられるが、大岡裁判も事実を、歪曲して認識するのであるから、結局嘘である。天下の人々の喜ぶ嘘でした。この嘘がバカバカしいものであればあるほど、技巧を凝らしたものであればあるほど、その裁判を有名な裁判として、大衆の喝采を博したのであって、大岡裁判の真髄はまさにこのところに存したと言ってよいのである。しかし、そういう裁判をしなければならない社会は不健全な社会であり、不幸な社会である。法律が実際に適合しなくならば、どしどし実際に、あるように改廃していくべきであると、言っています。でもちょっとその後、また大岡裁判を証明しなければならなかった徳川中期以降の社会に住む人々は不幸な人々であった。裁判にあたる奉行人にかかった大岡一枚森のような良い人は、良い裁判家は、問題はないが、剣な奉行人にかかった場合、法通りに裁かれるから人民はたまったものではない。というようなところがあります。で、それを紹介したかったのは、初めてこれを読んだときに、かなり、非常に興味深く、ピンときたという気がします。というか、その、それは、滝川先生は、大正時代にちょっと初めて、大学に出て、で、あと昭和年代に活躍しますけれども、彼はいわゆるその法制史においても第二世代として、まだいわゆるその江戸時代は非常に近かったわけですね。江戸時代をかなり、間近に実感できたようなところで、つまり、ここに2つの案件だけなんですけども、かなり理不尽な法律があった結果、良い裁判官がそういったような法律を順法するふりにしながら、つまり、現実を否定して歪曲して、嘘をつくことによってちょっとかわいそうな人々を、救うような、社会だったと。よくで、もちろん江戸中期以降になると、そういったような非常に厳しい法律などは
それほど適用されなくなりますけれども、でも非常に面白いなと思ったのは、つまりその秩序自体はもういわゆるその誰も考えないですね。形式主義になるというか、もう法律があって、法律はどれほど理不尽になったとしても、法律に従わなければならないだけが、中心となって、そして結局、かなり、不公平でありながらも、というか、その不公平であるせいで、本来ならば、ダメ、嘘はダメなんですけれども、嘘はもう、いわゆるその、嘘に基づいた社会になったっていうか、これは、実はそのなぜ、気になったっていうか、そのまさにその全体主義的な社会の中に、嘘がルールになります。もうある意味、ある時に、現実はどうでもよくなって、現実よりも、法律あるいは、形あるいはその、空気、何でもいいんですけど、これこそ崩れないように全て尽くされて、で、嘘という、方便によって結局そういったような、理不尽な秩序がなんとか存続無理やりにさせます。あと、もう一つのちょっと例を挙げます。この本があります。江戸の草書。これも非常に面白くてお勧めしますけれども、19世紀の頭ぐらいの事件を描写してて、合宿村という、ちょっと村の事件なんですけど、それを機に、江戸の町どうなってたか、いろんな描写がありますけど、中心となるのは、その江戸時代の、訴訟制度というか、裁判の制度ですね。で、非常に面白かったのは、結局殺人事件になりますけれども、無職の人は殺人されます。殺されます。無職というのは宿のないと書いて、ない宿ですね。つまり、下手とかではないんですけど、そういったようなもう社会から排除された、戸籍のない人々なんですけども、大体チンピラ、ヤクザのような感じ申しますが、で、この村でたまたま他の無職によって一人の無職が殺されます。で、面白いのは、結局その殺人はどうでもいいわけです。当事者にとって、村の人々にとっても問題になっているのは、法にかかっているのは無職を殺したことではなくて、村の一人の人が自分の家にその無職の人を宿ったことは問題になっています。これは禁止でしたが、でもちょっとおそらくその密入じゃないんですけど、ちょっとそういったような、やってた人で、この無職を、時々、宿ってたみたいですが、で、不幸なことに、他の無職が襲わってきて、で、彼を殺して、死体はそこに残って、で、最初、まず家の人々はこの死体を隠そうとして、いわゆるその、誰もいない、昔のお寺に彼を葬って、で、いわゆるその事件を消そうとします。でも、なんか、残念ながら、周りの人々は、バレるから、あと村の人々は村の中でそれを隠蔽しようとします。なんとかその書類を、景色通りに、法通りに全てを書き記して、領主にも渡して、で、村の役人の人々と領主は何もないということにして、事件を隠蔽します。で、その無職を宿った村人を村から
追い出して、そう、追放されます。で、それで事件を止めようとします。本来ならばそれで事件は終わったはずなんですけども、でも残念ながらこの人を殺した他の無職は、ある種の混乱を起こします。で、その混乱は、徳川の、目を引いて、で、捜査が始まります。で、その捜査の中に、この、この殺人事件に戻って、で、村の役人たちが江戸に、呼び出されます。総称するため。つまり、ちょっと要約しますね。ある、社会的に、社会上存在を持たない人が殺されます。問題はその殺されたのではなくて、功績を持つちゃんとした村人が彼を宿ったことが違反です。殺人は違反ではないんですね。で、皆それを隠蔽しようとします。どうしてもやっぱり怖いですね。もし江戸の、奉行にとかの耳に届いたらどうなるか、あと連座の制度なので、結局その家のその宿った人だけの責任ではなくて、役人全員がその責任を取ることになる恐れがありますので、みんなビビってそれを隠蔽しようとします。でも残念ながら、江戸、その徳川の耳に届いて捜査が始まって、で、村の役人たちが江戸に呼び出されて、で、強制的にいわゆるその、くじ方、つまり裁判のための宿に泊まって非常に金を出します。で、1年間以上そこに泊めさせて、で、どんどん金を払ってきますけれども、裁判は全然進んでないんですね。で、面白いことに、当時は、法律自体秘密だったので、秘密だ、で、結局、そういうような状況が続いて、最終的に、もう村の人々はもうこれほど金を出して何とならないことをもう耐えなくなっているから、賄賂を出します。人脈を貸して、裁判官に働きかけて、いわゆるその試合でなんとか賄賂をして、でなんとか事件が落着します。何もがなかったかのように村に戻って、でかなりの裁判の費用を村人の間に分けて、で落ち着きます。で、私はこれを読んだときに非常に、印象に残ったのは、もう正義はどうでもいいわけですね。殺人はそもそもどうでもいいですし、そして、みんな、捜査もいわゆるその、混乱があったから、それと関係して捜査があっただけであって、でももう正義は問題ではないんですね。その無職の人は殺されようとも殺さなかろうとも、誰にとってもどうでもよかったし、あとその連座の、その制度があったので、みんなビビって、どんどんいわゆるその現実を隠蔽しようとして、で、で、最終的に結局その奉行たち、裁く人々は、法律がそれほど厳しいので、結局何でもできるわけですね。恐怖政治というようなところもありますけれども、良い裁判官だったら、いわゆるその先ほどのように嘘をついて、被告人を救える。が、でも逆にちょっと、悪い、裁判官でもだったら、何でも結局、できて、何の責任を取られないというような、正解があったと、これを、法制史をやって初めて分かったのですけれども、で、そして最初の話に戻りますけれども、いわゆるそのシャールワの描写している戦国時代と、現代日本との差、先週、菅先生がおっしゃったその病理などは、もしかしたらその江戸時代のそのいった秩序に何か関係があるんじゃないかという
ことを最近推測してます。つまりそういったような、恐怖政治あるいはその正義というよりも、形式主義で、法は法で、絶対に、お神さんに従うべきで、もうそれ以上のことを考えないようにするというようなところは、あるような気がしますけれども、それは一つと、で、それはありました。で、すみません、まだ、今日は、いくつかの仮説で申し訳ないんですけれども、これなどを見て、近代化、あるいは近代、についてちょっと、思ったことがあります。いわゆるその、日本に来てから、フランスから見ると、伝統的なフランスから見ると、近代は、どう見たって、悪いことです。堕落です。すべてにおいてもいわゆるその、カトリックという立場からももちろんそうなんですけれども、でも全体的にもやっぱり、18世紀のフランスと現代のフランスを見たら、もう堕落の歴史であるし、で、20世紀に入って、戦後に入ってから、そういったような堕落は加速化するかのように、今完全にフランスの社会は野蛮化しています。で、歴史をやると、それはもう目立つし、苦しいほどに目立ちますけれども、ずっと不思議に思ったのは、日本に来て、近代化はそうでもないかもしれないと。いわゆるその、もちろんその、最初は思想的、革命思想としての近代を導入しようとしなかったと思いますので、それで、それだけで説明がつくなと、ある時期を思ったんですけども、それだけではなくて、もしかしたらいわゆるその明治維新の時に近代化した時、いろんなことを、西洋から導入されたかと思いますけれども、面白いことにもうすでに当時の欧州では革命があって、もうすでにも伝統的な秩序が崩れてたものの、まだ全体的の秩序は、以前の秩序とそれほど変わらなかったんですね。基盤はキリスト教のままだったし、そしてそれぞれの制度、結局2000年ぐらいの積み重ねでできた制度ばかりですね。例えば、一夫一妻制、国法地ですか、手続き法、皇位継承においても、王位継承においてもそういうようなところもあるかもしれない。相続制、あと、いわゆるその裁判、実に言うと、その法制史で、いろんな人々が、いわゆるその前期代日本において法がなかったというような通説があります。それはないと思いますけれども、法の定義の問題ではありますけれども、でもいわゆるその19世紀あるいは明治時代以降の国地法、つまり正義を適切にする裁判のようなところを見ると、確かにそう見えてもおかしくないなと思いました。で、明治維新の時にそういったような高度な制度をいろいろ導入した結果、いろんなことが、おそらくその、一般人ですら感じてたかもしれませんけど、江戸時代の秩序に比べて、もうまるで違う世界になったと感じてもおかしくないなと思いました。だから、いわゆるその近代化に対するプロセスの、日本とフランスのにおいて差があるんじゃないかと、思いました。つまり、フランスにとっての、近代化は、堕落、それから、ある種異教化の過程だったんですけど、今はもう70年代以降にその過程は非常に加速化して、いろんな意味で先ほどの江戸時代の秩序は、現代、今ですね、もう現在、フランスでそういったような、要素がどんどん出てきます。
例えば嘘を用いて、あるいは嘘を基盤にする、あるいはもう何も考えないで理不尽な法律だったとしても従うのみ、盲目的な従順っていうか、あるいはちょっと恐怖政治、あるいは、連座じゃないんですけれども、そういうような、もう現にフランスではもうどんどんそういったようなことが出てきます。で、それはそれで、問題はあともうちょっとで終わりますけれども、最終的に言うと、やっぱり2点でちょっと終わります。で、残念ながら、いわゆる例えてみると、明治維新の偉人たちが非常に現実主義者、あるいは現実を見て行動してたと思いますけれども、つまり、優れるいろんなそれぞれの国々、大体西ヨーロッパの国々の制度を見比べて、一番都合の良いものと優れたものと優れたと評価したものを導入した結果、そしていろんなことができましたけれども、でも問題は、それぞれの、いろんな意味で、カトリックの遺産だと評価できるかと思いますけれども、結局信仰という幹から、それぞれの枝を、取って外れておったら、しばらくの間にまだ、咲いてる花が生きてるままになるかもしれませんけれども、もう幹から掘ってしまう時点でしばらくして枯れてしまうと思いますね。まさに20世紀に入ってからのことは、そういったような、もう精神のない、形式だけの制度になったっていうか、信仰を失った、どれほど良い制度だったとしても、もう生命はなくなったっていうか、そう枯れてしまって、ある意味で現代、その限界に至っているような気がします。で、私たちの報酬の戦いはまさにそれだと思いますね。つまり、現実として日本にもかかった、その近代、それから今、グローバリズムなどのものは、革命の延長線にあるという現実があると思います。で、それに対して戦うために、もういわゆる20世紀らしい国対国のではなくて、やっぱり革命思想的にしなければならないと思います。で、あとで、いろんなことまだ、言いたかったんですけど、そうするためにやっぱり問題はイデオロギーですね、思想というか宗教というか、結局、宗教を否定したとしても、すべての国は、ある種の神学を持つと思います。例えば、明治維新以降の日本は、中身はどうなってたかというと、いろいろ議論の余地があるでしょうけれども、一般的に言うと、神道だったと思います。かなり自然法に従ったものであって、だったので、現実を、正面から否定するようなものではないとして、一応、いろんな意味で、比較的に、健全なところがあったと思います。共産主義に比べたら、あるいは今のようなものに比べたら。で、今は、宗教ではないというものの、今のトランスヒューマニズム、
相対主義、関連論、民主主義、何でもかんでも、そういったようなものは結局宗教のようなものになっていると思います。で、これはある意味で歴史上新しいことではなくて、イエス・キリスト以前の時代に戻っただけという気がします。ただ、というか、その時代より、ひどいかもしれませんけれども、その根本的に、本質的に、その現象として変わらないと思います。なぜかというと、それもご存知だと思いますけど、政教分離ではないんですけれども、やっぱり世俗権と教権との区別は、おそらく、カトリック教会だけがそれをはっきりとして、で、その区別のゆえに、区別だけですね。例えば、聖職者は政治をやってもよかったし、逆にもそうでしたけれども、つまり神学、つまり教義は、福音など、それから、歴代教皇、それから教父たちに定まった分、それをもう何にもいじれないことにして、そして政治の手から取って、つまり国家が教義はどうでもいいわけですね。教義を決めるのは、いわゆるその教義を扱うのは教会だけなので、国家はその教義などを見ることをやめて、で、共通善だけに専念した、あるいはその信仰を守る。でも、もう、いわゆるその、で、そこで学問の余地が生まれるかと思いますね。いわゆるその科学っていうか、よく言われる、いわゆるその、西洋生まれの科学は西洋だからではなくて、カトリックの基盤があったから、全然何も議論できない教義は教義であって、神学の分野にとどまって、でもそれ以外の全てのものについてもう普通に議論できるようになります。で、そういったその世俗権と教権の区別といっても分離ではないんですね。区別によって国家はイコール宗教ということは、なくなりましたね。すべての古代の社会を見ても、日本の神道を見ても、仏教、すべてはやっぱり結局国家、再生一致ですか、国家と宗教は一致します。時々、宗教は国家のために使われるか、あるいは国家は宗教のために使われるか、いろんな程度とニュアンスはあるかもしれませんけれども、最終的に国家レベルで教義のようなものが出来上がって、例えばその、古代日本だったら、汚れ思想、タブー、忌まわしい、で、それが国家が決めるもので、それは法律となってて、掟となってて、で、それはもう絶対化されるような、絶対化されます。ある意味で、現代の全体主義的に、そういったようなことに戻るですね。ただ、より激しくて、より絶対的であるかもしれませんけども、国家が人間の幸せは何であるかを決めて、人間はどうあるべきかを勝手に決めて、で、いろんなタブー、いろんな、絶対に裂かれてはいけない法律などを置いて、で、いわゆるその全体主義的な社会になってしまうかと思います。で、最初に、結局は質疑応答に譲りたいと思いますけれども、報酬はどうすればよいかということは、いわゆるその、古き良き古き日本を守るだと思いますけど、その問題はその良き古き日本は何であるかということで、それは14ページに一つの、モーラスという人の引用なんですけれども、祖国というのは畑であり、壁であり、塔であり、家である、また祭壇と墓でもある、また生きている人々ではある。つまり、本来ならば、保守の人々は最初に守るべきことは、本当にあるものであって、例えば日本の場合、
まずその家族や周りの人々や、あと天皇に忠実して、つまり顔のある人々ですね。天皇はそうなんですけれども、天皇陛下はそうなんですけれども、あと風景、慣習、家、田んぼ、そういうようなところから始まるかと思います。あと抵抗しなければならないのは、その自然的な秩序を否定する、原理原則に立ち向かって、でそれに染まらないようにして、で、そういうようなところから、出発しないと、意外と革命的な、保守運動になる恐れがあるんじゃないかと、思います。つまり、政党にもある意味今の病気を見て、政党にもそれを批判したからといって、それに対してさらに間違ったような思想を打ち出して抵抗したら、まだ悪化する可能性もありますし、そしてもう一つ大事なのは、いわゆるその、政治数ですね、あるいは善意は、現実と違います。誠実に間違ったことを、をやると、どれほど善意があったとしても、誠実があったとしても、間違っていることとして変わらないわけですね。例えば、あることわざによれば、地獄への道は善意によって敷かれているというようなことわざがありますけれども、まさにそうなんですが、例えば、優しくしたいと思って子供を、絶対に正さないのなら、大人になって子供はダメになっていくんですけれども、それはどれほど誠実にそういったようなことはいいことだと思ったとしても、結果は変わらないし、逆に、早い段階で現実はそうではないことを気づいた方が、ためになるし、将来にもつながるし、ちょっとまとめてない話で、申し訳ございませんでしたけれども、一旦これで終わります。ご清聴ありがとうございます。